先を見通す力が増し、輝かしい成果が期待できる月です。言葉遣いには注意して常に前進しましょう。皆さんこんにちは、松本翔雄先生のアシスタントをしております亀吉2号と申します。この動画では2024年5月の運勢、ラッキースポットやラッキーフード、吉方位などについてお話しさせていただきます。聞き流すだけ、見流すだけで5月の運勢や開運行動が分かるようになっていますので、ぜひ最後までご視聴ください。それでは2024年5月の六白金星の方の運勢についてお話しさせていただきます。六白金星の方の5月の運勢は春吉運です。見通しが明るく感じられ、前進しやすい月となるでしょう。自分が何をしたらいいか、どのように動けばいいか分かり、正解に近い道を見つけるのが早かったり、ゴールに向かってうまく行動ができるようになるため、満足感や充実感も高まりそうです。難しい課題や問題にも萎縮することなく、自信を持って何事にもトライする、これが5月の運気を支え、さらに上昇させるための大きなポイントになることを忘れないでください。また周囲から大きな期待を寄せられ、プレッシャーを感じるかもしれませんが、六白金星の方は非常に高い意識で物事に取り組める人が多いため、そのプレッシャーをバネにさらに高く上昇することが可能です。情熱や強い意志を持ち、あなたが今取り組んでいることに慢心してください。ただ周囲に対してストレスを感じたり我慢をしている状況となるようなら、一度足を止めましょう。周囲に何か求められてもできないとはっきり意思表示することも大切です。精神の状態を顧みず行動し続けると、あなた自身だけでなく周囲にまで悪い影響を与えかねません。頑張りすぎには要注意の月と考えましょう。一点注意していただきたいことがあるのですが、それは言葉の選び方です。5月は普段通り話をしているつもりでも、気づかないうちに言葉の節々にトゲのある言い方が多くなりそうです。相手の反応を見ておかしいと思ったら、自分の発言を思い返し、次からは注意するようにしてください。ここさえ注意すれば5月は大きなトラブルもなく、いい月となるでしょう。5月の金運は中吉、対人恋愛運は中吉、仕事運は大吉、健康運は中吉となっております。この中で特に注目する点は仕事運です。全体的に運勢はとてもいい状態なのですが、仕事運は特に上昇します。周囲も羨むような輝かしい成果が期待できる月ですので、何事にも全力でトライしましょう。このような時期に頑張らないのはもったいないくらいの気持ちでいてもいいですね。あなたでなかったらできなかったということもありそうですので、得意分野や長所を生かした行動を心がけてみるといいでしょう。またあなたの行動や仕事ぶりが周囲から認められたり、評価が上昇していく月ですが、調子に乗ったり天狗になっていると5月中旬頃から運気が低下してしまいます。いい状態を継続するためにも謙虚さは常に持つようにしましょう。5月のラッキースポットは照明売り場です。六白金星が開座する南には明るいという意味があります。そのことからたくさんの照明が並んで、明るい家電量販店などの照明売り場があなたにとってのラッキースポットとなります。間接照明をお持ちでない方は一つ購入してみてもいいですね。この後お話しする吉方位にこのような場所があれば、ぜひ足を運んでみてください。5月のラッキーフードは中華料理です。六白金星が開座する南には火という意味がありますので、強火で調理する中華料理があなたのラッキーフードとなります。特に色鮮やかな料理が運気を大きく上げてくれますので、酢豚やエビチリがおすすめです。ぜひお試しください。5月のラッキーカラーは紫です。普段持ち歩くものにラッキーカラーを取り入れてみましょう。バッグや財布、ハンカチに紫色を取り入れることで対人運や直感力を上げてくれますよ。こちらでは私亀吉2号がおすすめするパワーストーンをご紹介しております。パワーストーンとは特別な力が宿っていると信じられている天然石や鉱石を言います。自然の中で数万年の時をかけて作られるパワーストーンには大きな力があると信じられてきました。こちらでは今月皆さんに力を与えてくれる、そして厄災などから守ってくれるパワーストーンをご紹介いたします。
今月ご紹介するパワーストーンはスモーキークォーツです。スモーキークォーツは透明感のあるブラウンの色味が特徴のパワーストーンです。九星気学の考え方でその月の中宮の星が持つエネルギーを活用することで運気を安定させ、いい気の流れに導いてくれると言われます。2024年5月は自国土星が中宮に開座しています。自国土星の本命石はスモーキークォーツですので、スモーキークォーツを持つことで運気アップの手助けとなるんですね。スモーキークォーツは穏やかなエネルギーを放出し、不安や混乱を取り除くことで心や精神を安定させてくれるという意思です。また周囲をめぐる気の質も穏やかにしてくれることから、人間関係の安定、家族運の上昇などの効能もあるといい、非常に人気の高い石です。この機会にぜひ手にしてみてはいかがでしょうか。神宮館オンラインショップでもスモーキークォーツを使った商品をいくつか販売しております。ご興味のある方は概要欄からご覧ください。5月の吉方位は東南方位です。自宅から見てこちらの方位にはあなたにとってプラスとなるエネルギーが充満しております。吉方位に向かって何か行動を起こしたり出かけたりすると普段よりいいことが起こると言われています。神宮館 TV をご覧いただいている方で毎月の吉方位を活用すると運気が見違えるほど良くなったという方もいらっしゃいます。皆様もぜひ吉方位に向かって何か行動を起こしたり、お休みの日に出かけたりしていい運気を手に入れてください。5月は自国土星が中宮に開座している月なんですが、自国土星は田舎や田んぼという意味を持っていることから、田舎に行ったり田んぼを見ると運気が上昇します。自宅から見て吉方位にこのような場所があれば足を運んでみるといいでしょう。ちなみに今回の背景像は皆さんの運気が上がるよう願いを込め田んぼを撮影してきました。こちらもお楽しみください。以上が2024年5月の六白金星の方の運勢です。最後までご視聴いただきありがとうございます。神宮館では運気を上げるための開運法を知りたい、人生なかなかうまくいかないなどのお悩みを松本翔雄先生による鑑定という形でお受けしております。松本先生とお話しすると元気が出た、笑顔が増えた、前向きな気持ちになれたという声をお聞きします。誰にも相談できず悩んでいる方や落ち込んでいる方は一度松本先生に相談してみてはいかがでしょうか。直接松本先生に会って相談する面談での鑑定や電話やズームでの鑑定も行っております。ご興味のある方やお申し込みはこちらまでお電話ください。この動画を見て面白かった、参考になったよという方はいいねやチャンネル登録をよろしくお願いいたします。チャンネル登録をしていただいている方はこのベルのマークをこちらにして通知をオンにしていただくと、神宮館 TV が動画を配信するとすぐに通知されるので便利ですよ。ご質問や今後こんなお話が聞きたいなどのご要望がありましたらコメント欄にご記入ください。 X や Facebook で毎日の運勢を配信しております。こちらもチェックいただければ幸いです。 LINE での情報発信も始めました。定期的に開運に役立つ情報や松本先生からのコメントなどをお届けします。概要欄に URL を記載しておりますのでぜひご登録をお願いいたします。それではまた来月お会いいたしましょう。